休憩を解いて再開します。通告5番、山本豊君。6番、山本豊君。こんにちは。6番議員の山本でございます。議長のお許しが出ましたので、壇上から一般質問をさせていただきます。それでは、通告書に従って質問いたします。今回の私の質問は大きく分けて2点あります。1、認定こども園の養子選定について。2、職員不足と議会対応について。1、認定こども園の用地選定について、認定こども園の候補地として、西名地区の概算工事費が、示されましたが、切戸案、盛戸案、ピロティ案、それぞれに経済性の優越や施工上の課題があります。今後の選定判断に必要な課題の整理と当局の考え方について伺います。1、神社仏閣の移転、古墳の発掘に伴う重大なリスクについて、切戸案はこども園や議員の要望書に基づき、調整費が計上されました。建設費の経済的な負担に加えて、神社仏閣に移転、古墳の発掘に伴う重大なリスクを抱えていますが、これらのリスクは調査前から認知できたものと思われます。それを踏まえて伺います。1、神社仏閣の移転手続きを町長が準備していると伺っていましたが、事実関係について伺います。2、掘削に伴い古墳の出土が懸念されていますが、出土した場合のリスクについて確認されているのか伺います。3、神社仏閣の移転、古墳の発掘に伴う重大なリスクは、委託調査前に基準調査で判断できますが、当局はリスクを承知した上で調査を行ったのか伺います。4、神社仏閣の移転、古墳の発掘に伴う重大なリスクを認知した上で、否決の判断をするのであれば、要望書の先導者や容認した者の責任は非常に重いと考えます。当局は税金の無駄についてどう判断するのか伺います。2、広報選定の優先順位について、盛戸案、ピロティ案は経済性や施工上の課題がありますが、選定において優先する順位を伺います。1、安全性、津波対策。2、経済性、建設費等。3、工期、施工性。4、教育環境、西名小学校に近接、児童数が多い、送迎が楽などです。3、経済性の課題について、盛戸案、ピロティ案の建設費は、以前計画された小中一貫校建設、建設費約60億円の算出根拠をもとに算出されたものです。両案ともに建設費は16億円ほどと算出されていますが、その後の物価上昇を考慮した場合、さらに2、3割程度の値上がりとなり、建設費は約20億円程度と想定されます。小中一貫校建設計画では、莫大な建設費を理由に住民の大きな反対があり、今回も同様に住民の大きな反対が予想されますが、当局の考えを伺います。2、職員不足と議会対応について、1、本庁職員の現状について、本庁では職員の応募が少なく、定常的に職員が不足する状態が続いております。また、優秀な若手職員の早期退職も見られることや、組織運営の硬直化、議会提案への対応力低下、そして住民意見の調整への反映困難という悪循環が生じております。本質問では、町長に現状認識と過去の対応を確認し、具体的な改善策の提示を求めるものです。1、定員管理計画において、欠員が生じている部署、職種を過去5年間について具体的に伺います。2、職員採用試験における応募者数、受験者数、採用者数を過去5年間について伺います。
に職員不足が組織運営に与える影響について、職員不足が組織運営に与える影響について、町長の認識を伺います。1、職員不足により適切な人材配置、業務分担、人材育成が困難になっていると指摘があるが、課題をどのように捉えているのか伺います。2、職員不足により業務量が課題となり、職員の疲弊とモチベーション低下が生じているとの声があるが、モチベーションを高める取り組みと実施後の効果について伺います。3、住民サービスに伴うヒューマンエラーが近年続いており、これは人員不足や組織運営に大きな課題があると考えられるが、当局の考えと今後の対応、個別以外として、について伺います。3、議会対応と職員不足の影響について、議会において新たな提案や行政課題の指摘に対し、職員不足で対応が困難との理由で検討されないケースが見られます。1、認定こども園の事例では、小中一貫校の候補地選定から始まり、約15年間が経過しておりますが、計画した場所が調査を始めた途端に次から次へと問題が浮上し、取りやめとなっています。この原因の多くが、事前の机上調査が不十分であること、関係機関や地権者等との調整不足、住民説明会では十分な理解が得られていないまま進められていることが挙げられます。このような現状を当局はどう評価し、今後繰り返さないために何が必要か対応策を伺います。2、議会否決後の対応では、議会が否決したのだから議会が代替案を提出してくださいと言われていますが、本来であれば執行部が代替案を検討し、再度議会に提案すべきものです。このような対応も今後も継続されるのか伺います。3、負のスパイラル構造として、職員不足により議会提案への対応力が低下、その場しのぎ的な答弁を繰り返し、具体的改善策がない、職員のモチベーションが低下し、政策提案が減少、住民意見が町政に反映されないという不信感が拡大、若手職員がこの組織では自分の提案が実現しないと感じ、早期退職、このような現状をどう評価し、改善する予定があるのか伺います。4、全員協議会等の事前協議の重要性について、全員協議会等の事前協議は、本音で対話できる非常に良い機会と認識しております。職員不足による課題はあるものの、政策の計画段階から調整することで、その後の大きな政策変更を避けることが可能です。議会と執行部の調整や情報交換が課題解決の一つと捉えることができますが、今後の運用について伺います。1、議会及び執行部による双方の理解を得るためには、相互に考え方を本音で示すことが必要と考えます。町長は事業等の説明において本音で説明されているのか伺います。例えば、生ごみの堆肥化施設の検討及び用紙選定です。以上、壇上から質問を終わります。町長。それでは山本議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の認定こども園の用紙選定についての1、神社仏閣の移転、古墳の発掘に伴う重大なリスクについての1、神社仏閣の移転手続きを町長が準備していると伺っていましたが、事実関係について伺いますという質問です。そのような手続きを私が準備しているという事実はありませんが、何を根拠に質問をしているのかお示しください。仮に何の根拠もなく事実に反する虚偽を公的な場でおっしゃられるのであれば、それなりの対応が必要であると思います。次に2の掘削に伴い古墳の出土が懸念されますが、出土した場合のリスクについて確認されているのか伺うという質問です。確認はしておりませんが、リスクがあることは認識しております。
次に、丸3の神社仏閣の移転、古墳の発掘に伴う重大なリスクは、委託調査前に机上調査で判断できますが、当局はリスクを認知した上で調査を行ったのか伺うと、丸4の否決の判断をするのであれば、要望書の先導者や容認した者の責任は非常に重いと考えるがという質問は、同じ内容でございますので、一過性答弁をいたします。何を行うにいたしましても、リスクは必ずございます。適地になり得ると思ってボーリング調査をした結果、建設に適さないと分かった事例もございます。次に、括弧2の広報選定の優先順位について、盛り土案、ピロティ案は経済性や施工上の課題がありますが、選定において優先する順位を伺うというご質問です。町といたしましては、総合的に判断をしております。次に、括弧3の経済性の課題について、小中一貫校建設計画では、膨大な建設費を理由に住民の大きな反対があり、今回も同様に、住民の大きな反対が予想されるが、当局の考えを伺うという質問です。そういった問題もございますので、議会の総意をお伺いしております。次に、大きな2点目の職員不足と議会対応についての括弧1、本庁職員の現状についての丸1、定員管理計画において欠員が生じている部署、職種を過去5年間について具体的に伺うという質問です。何をもってその課の定員とするかは定めておりません。現在いる職員の数でなんとか回せるように配置を組んでおります。次に、丸2の職員採用試験における応募者数、受験者数、採用者数を過去5年間について伺うという質問ですが、過去5年間の実績については、すでに配布した資料のとおりでございます。次に、括弧2の職員不足が組織運営に与える影響についての丸1、職員不足により適切な人材配置、業務分担、人材育成が困難になっているとの指摘があるが、課題をどのように捉えているか伺うという質問です。現状では適正な人員配置等に関する課題に対応するため、必要に応じて会計年度任用職員等を採用し、適切な体制の確保に努めております。また、人口減少や少子高齢化の進行に伴い、西伊豆町役場に限らず、民間を含め全国的に人手不足が深刻化している中で、今後も計画的な人材確保に取り組む必要があると認識をしております。当庁においては、本年度から鴨郡統一で実施する職員採用試験に加え、独自の試験を4月から実施しておりますが、例年よりも早めに実施したことなどから、今回は昨年度までの年間応募者数を上回る応募がすでにございました。こうした取り組みを継続しながら、職員の確保に努めてまいります。次に、丸2の職員不足により業務量が課題となり、職員の疲弊とモチベーション低下が生じているとの声があるが、モチベーションを高める取り組みと実施後の効果について伺うというご質問です。職員のモチベーションを高める取り組みの一つとして、人事評価制度があります。前年度の人事評価結果を活用し、現年度の昇給幅や勤勉手当の成績率に反映をしております。また、働き方改革の取り組みとして、時差出勤やテレワーク、ナチュラルビズスタイルを導入しており、柔軟な働き方を進めております。さらに、係を超えたコミュニケーションの促進等を目的に、フリーアドレスを導入している課もございます。昨年度、職員を対象に実施した職場環境アンケートでは、約9割の職員が満足、まあまあ満足と回答しており、これらの組織が、取り組みが職員の働きやすさ、業務の進め方の改善につながっているものと認識しております。次に、丸3の住民サービスに伴うヒューマンエラーが近年続いており、これは人員不足や組織運営に大きな課題があると考えられるが、当局の考えと今後の対応について伺うというご質問です。職員不足に伴って仕事量が多くなるほど、ヒューマンエラーのリスクが高まることは認識しております。今後の対応としては、引き続き必要な職員数を確保するとともに、研修等を通じてリスクに対する職員の意識の共有を図ってまいります。また、業務手順の標準化やチェック体制の強化、さらに引き継ぎ、習熟までのフォロー体制の充実などにより、再発防止の徹底に取り組んでまいります。次に、括弧3の議会対応と職員不足の影響についての丸1、
認定こども園の事例では、計画した場所が調査を始めた途端に次から次へと問題が浮上し、取りやめとなっている。このような現状を当局はどう評価し、今後繰り返さないために何が必要か、対応策を伺うというご質問です。町当局及び教育委員会といたしましては、最善を尽くして議案を上呈してまいりましたが、結果として議会や町民の皆様にご納得いただけなかった側面もあったと認識をしております。今後、同じ鉄を踏まないように、議員の皆様に案を提案していただくようお願いをしてございます。次に、丸2の議会否決後の対応では、議会が否決したのだから議会が代替案を提出してくださいと言われていますが、本来であれば執行部が代替案を検討し、再度議会に提案すべきものです。このような対応を今後も継続されるのか伺うという質問です。町といたしましては、最善と思える案を否決された場合、当局として考えられるベストな案は他に出せません。仮に出したとしても、前に出したものとの整合性がつけられなくなり、理論が破綻してしまいますので、出せないと思います。ですので、否決された皆さんにとっては、何がベストなのかを伺うために代替案をお願いしております。当然、否決されたわけでございますから、当局よりも優れた案をお持ちであったんだろうと思いますので、大変期待をしております。次に、丸3の負のスパイラル構造をどう評価し、改善できる予定があるのか、改善する予定があるのか伺うという質問です。議会提案の対応力は低下はしておりません。この間、園などの調査に関しても丁寧に対応しておりますし、できる限り選挙などでも情報提供も含め議会対応はしております。ただ、議員個人の提案ということに関して低下しているかもしれませんが、そもそも当局の職員は議員の秘書ではありませんので、ご自身ですべきことを職員に振ってやってもらえないことなどに関して、このような質問はやめていただければと思います。そもそも議事録を読めば大概のことは会議すると思いますが、議事録はお読みいただけましたでしょうか。次に、議員のモチベーションが低下したことに関しては、当局が答弁すべきものではありません。中には提案をし、結果的に政策として事業が行われている案件もあります。当局としては総合的な判断をしておりますので、町のためになるという案に関しては広く傾聴をしております。若手職員が自分の提案が実現しないと感じ、早期退職をという案件はありません。西伊豆町は他の市、町に比べて実現しやすい方だと思います。以上が評価でございますが、早期退職の部分に関しては、事実に反しますので、このような質問をされるのは大変遺憾でございます。次に、括弧4の全員協議会等の事前協議の重要性について、議会及び執行部による双方の理解を得るためには、相互に考え方を本音で示すことが必要と考える。町長は事業等の説明において本音で説明をされているのか伺うという質問です。全教におきましても、どちらかといえば私は口を滑らせている方でございますので、当局としては言える範疇以上の情報提供はしているつもりでございますが、議員の中には何の発言もない方も多く見えるため、逆に私たちからすると、議員の皆様に胸襟を開いて本音で自分の考えを言っていただければと思います。質問の中に例えばと書かれ、生ごみの堆肥化のことが書かれていますが、堆肥化事業に取り組んだ経緯やその後進まなかったことに関しては、すでに一般質問でお答えをしておりますし、今後のごみ処理に関することも施政方針でも触れ、3月31日までは他の市町との組合の兼ね合いもあるため、やたらな動きはできませんとしつつも、新たな処理方法の模索のために視察に行く補正予算も組んでいるので、できないながらも次を模索していることぐらいは想像できるかと思います。以上、壇上での答弁を終わります。山本豊君。はい、回答ありがとうございます。失礼な問い合わせ
質問だったかもしれませんけれども、町長は住職として経験がありますので、神社仏閣の情報に精通しているものとして、移転手続きを準備しているというような噂があったのかもしれません。それをちょっと真に受けて、私の方で、また準備されているのかなという形で勘違いしたと思います。ただ住職というかその経験がありますので、それなりの情報をお持ちではないのかなというふうに思いますので、個別の情報等ありましたらお教え願えれば助かります。町長。大変申し訳ないんですが、自分の勘違い、誤った情報をもとにこうした公の質問通告を出すというのはいかがなものなんでしょうか。この西伊豆町議会はそれがまかり通る議会ということでよろしいわけですね。反問権がありますので聞かせてください。山本豊君。私の確認不足ということで、訂正させていただきます。申し訳ありませんでした。次の質問ですけれども、古墳が出動した場合、事例を紹介しますと、伊豆市の公共施設で古墳が出動し、工事が3年間停止、総事業費が当初の2倍になりましたと。で、古墳が出動した場合、文化財保護法により発掘調査が義務付けられ、工事は数年間停止しますと。完成が遅延するばかりか、工事遅延による追加費用は数億円規模に達する可能性があります。このようなリスクがあるということで、リスクの承知ということと、そのリスクの大きさとはまたちょっとですね、見方を変えて、対応が必要だったのではないかなというふうに思いますが、この辺のリスクについては、承知していたのでしょうか。町長。先ほども壇上で答弁をさせていただきましたが、聞いていただけましたでしょうか。リスクがあることは認識しておりますという答弁をしております。で、私たちはあくまでも、皆さんはまだ議員になられていなかったかもしれませんが、前回の時に袋小路に入っているというお話についてはすでに皆さんにもお伝えしているかと思います。その中で7名の方たちがそういった要望書を持ってこられましたので、もしこれをやったとしてもそこにできない可能性もある。そうすると、まさにこの山本豊さんの質問ではありませんけれども、無駄だということを言われることもありますよということはお伝えしてあります。で、その方たちもここに栗原古墳があるということは承知をしておられました。ただそうは言ってもですね、要は案としてもう何もないんでまず調査をしてくださいというお話でございましたので、調査をさせていただいたところ、今回金額が出てきて、で逆に金額が出てきてくれたおかげで今14案を皆さんに提示ができているということでございます。で、ある意味この14案からその栗原古墳のところも含めてですね、もうそこで決まって工事をするぞといったときに、そのリスクを踏まえて判断をしなかったのかということを言われれば、確かにそれは机上で分かるだろうという話になりますんで、まだその今豊さんがおっしゃる前段階の概算の調査でございますから、もうその時から言われると、噂でも何でもここには何とかがって言った瞬間に全て外れていくわけですよね。そうするとそもそも選定ができませんので、私たちは今山本豊さんがおっしゃったようなものには該当せず、あくまでも検討をする際の判断基準として調査費を900万円つけて調査をしたというのが現時点でございますから、これからはこの14案にその古墳のリスクであったりとかというものを加味した中で議会の皆様がご判断をいただければというのが当局の考えでございます。山本豊君。はい、今の説明の中で、概算調査というふうに伺ったんですけれども、多分私は詳細調査ではないのかなというふうに思うんですね。っていうのは、調査を大きく分けて概算調査、事前調査と、それから詳細調査の2種類があります。費用割合は大まかに分けてですね、概算調査が2割程度、詳細調査が8割程度という形です。で、概算調査には、謄本や構図などで土地の所有者や経歴を調査します。
また県や国等の関係機関で法的な規制や、法的な規制を調査しますが、神社仏閣古墳調査っていうのも、この中に入ってくると思います。で、最もネックとなる課題というのが、文社仏閣になるかと思いますけれども、この辺の判断をすることによって、いけるかいけないか、あるいはまだわからないので、さらに詳細調査というのは、2段階にやることによって、リスクを分散できるのではないかなというふうに思います。ですから今回は概算調査をやって、多分200万円程度で済むんじゃないかなと思いますけれども、神社仏閣古墳の、存在、それからリスクについて、再度検討した上で、切り戸案の、度量の計算ですとか、その侵入路の設計、そういった詳細調査という形で、2段階で、調査をされるのが、今回は適正だったのではないのかなというふうに思いますが、いかがでしょうか。町長。文言でその調査費と、あれとというのが、私の認識が間違っていて、違うように伝わっているんであれば申し訳ございません。ただですね、確かに山本豊さんの言うこともその通りだとは思います。ただ過去に古墳があったということは地元の方も含めて承知をしているものでございまして、あえてその200万の調査が必要かというと必要はないんだろうと。でまた調査をする場所によってたまたまそこを調査したけども出てこなかった、本工事に入ったら出てくるということも当然あります。そうすると今山本豊さんの言った200万の調査が無駄になります。場所として辺りに栗原古墳があった、もしかしたら埋まっているであろう、埋まっているかもしれないという可能性についてはあります。ただ掘った時に出てこなければ出てこないわけですよ。あと土を持った場合は見えないわけですから。ですからそれがあたかもそれがあるんで、この900万の調査が無駄だったと山本豊さんは結論付けたいんだろうというふうに思いますが、そうではございません。で先ほども言いましたように、これが出てきたおかげによって今14案を皆さんに提示しているわけですね。で逆に山本豊さんがそこまで心配されるんであれば、切り戸案は俺は賛成できないと言っていただければいいだけの話でございますので、その辺はそのようにご判断をいただければというふうに思います。山本豊君。はい。通常はですね、概算調査をした後、それ以外の、詳細調査ということで、調査内容はダブらないというふうに認識しておりますので、無駄にはならないはずなんですね。その上で、今回の調査の中に神社仏閣古墳の調査っていうのは含まれていたのでしょうか。町長。すいませんけど、その話を私さっき答弁したんですけど、聞いてませんでした？聞いといてください。なのでダブらないってさっき言いましたけど、ダブるように私は言ってないはずなんですよ。あくまでもその調査はしてませんって言ってますから。わかります？山本豊君。はい、ちょっと聞き逃しまして申し訳ありませんでした。調査をしていないということなんですけれども、近くに、そういったものがあるということと、今回神社仏閣については、韓流の関係で若干かかったりしますので、その調査っていうのは必要だったのではないかなというふうに私としては捉えてますが、その辺はいかがでしょうか。町長。ですので先ほどもそれ答弁しましたけど、聞いていただけませんでしたでしょうか。私ここでその件についても話しましたけど、もう一度言います？もう一度答弁してやってください。町長。はい、ですので場所につきましては、その要望を出された方も当然そこに栗原古墳があることは承知をしておられると思います。で私も承知をしておりました。ですからやれば出てくる可能性もあるし、たまたま調査した場所から出てこなければ出てこなかったという判断にもなります。ただ本工事の時に掘ってしまった時に出てくる可能性もあります。それは調査場所によって変わりますから、ピンポイントではまればいいんですけども、
なので、一応場所としてあそこに栗原古墳があったということはみんな承知しておりますが、その調査はせずに、切戸の、3000平米、5000平米の数値を出すための、数字を出していただいたというのが、この前の補正で出して結果を皆さんにお示ししたものです。だから調査はしていないけれども、リスクがあることは承知をしております。山本豊君。はい、調査という中にいろいろありますけれども、私の言っている調査というのは、文献ですとか、過去にどういった活動したとか、檀家がどのくらいとかですね、神社仏閣を移設した場合にどのくらいがお金がかかるとか、そういった机上調査、情報収集、概算の調査の中に入ってきますので、町長が言われているのは、試掘なりをして出るか出ないかっていうのは、これはもう本調査の中に入ってきますので、制裁調査っていうんですかね、ですからそれは私はもう考えてなくてですね、あくまでも文献ですとか、関係者への聞き取り調査、そういった中から、重要な情報を引き出して、それが今回の工事にどれほど影響するかという一つの目安、判断をするための、概算調査のことを私は言っています。そういったものもやられてないということであれば、やはりそういうのはやはり必要だったのではないかなというふうに思います。なぜならば、その近隣の方ですとか、また関係者の方は、そこにあることは知っている、ただ、それがどういう、なんですかね、歴史があるとかですね、過去にどういったその経歴があるとかですとか、詳しくは分からないわけですね。ですから、文献と、あるいはそれに関わった人にヒアリング、聞き取り調査をするというのが、概算調査の中の一つの位置づけというふうに私は考えております。質問してください。はい、そういう意味ですので、若干今、町長が言われた試掘とかそういったこととは違いますので、その辺だけ認識していただきたいと思います。いかがでしょうか。町長。それに関してはですね、西伊豆町ではそういった、文化財の、委員さんもおられますんで、聞き取りを多分どなたかにしろっていうのはどなたかは大体私も分かりますけども、直接聞かなくても、役場の職員の中にもそういったものに関しては、精通はしませんけども承知している人間もおります。で、神社、お寺の移転などについてもそういった概算というようなものを業者にお願いして出してはおりませんが、どの程度かかるであろうかというようなことを、もしくはいつぐらいに建てられたものっていうことについてはこちらも承知をしておりますし、以前の、皆さんがご当選されるまだ4年ぐらい前の時にすでに大体おいくらぐらいかかるだろうかということは聞いておりますので、あえてその山本豊さんが今回の調査の前になんでやらなかったんだっていうふうに言われますけども、もうすでに知っている情報を二重にやる必要はないではなかろうかというふうに思います。山本豊君。失礼しました。ちなみにおいくらぐらいかかるかっていうのは今お分かりでしょうか。建設課長。はい、当初のですね、小中一貫校を併設して認定こども園盛り土で造成という時にはですね、再建築費といいますか、保証費の調査をしてございます。すいません、ちょっと記憶に金額が確かじゃないものですから、金額を差し控えていただきますけれども、そういった調査をしております。またですね、今回のその調査の切り戸する時の調査の時にですね、そこで、神社を再建した場合、どれくらいかかるかというのはこれも業者さんから見積もりを取ってございます。定かな金額申し上げられませんけども、数千万円というような金額もいただいているというところでございます。先ほど来、町長と議員の答弁がうまく噛み合ってないというような気もしますけれども、あくまでも今回の調査というのは、議会からの要請を受けまして、それぞれの案の概算金額算出業務委託ということでございますので、
これをやった場合にどれぐらいの金額がかかるかという算出の概算金額を出したというところでご理解いただければと思います。山本豊君。はい、理解いたしました。はい、次の質問ですが、広報選定の優先順位ということで、総合的な判断の中で、決めていきますよということですけれども、その優劣の判断は、非常に、難しいかなというふうに私も思います。ただ、認定こども園の移転問題は、何が原因で始まったかといいますと、それは津波ということから始まったと思います。ですから、安全性というのはもう当然、一番目に来る話だと思いますが、次にですね、住民の関心度がやはり高いっていうのは経済性かなっていうふうに思うんですね。っていうのは、小中一貫校の時にやはり、金額が高くて、なかなかその承認がもらえなかったということから断念したという経緯もありますので、それからいきますと、安全性、経済性っていうのが、上位に来るかなというふうに考えますが、とは言っても、他の要素も重要ですので、総合的ということは、確かにそういった考え方も言えるのかなというふうに思います。3番目の次の質問ですけれども、経済性の課題についてということで、合併債の活用ができなくなり、物価も上昇も加わり、以前の設置条件より厳しいと考えられます。先日の国税調査速報値では、県全市町の人口減少が川根本町に次ぐ2番目の高さで、西伊豆町は 14.2% と報じられていたと思います。急激な人口減少により、今後の財政状況は万全ではありません。将来の子どもたちの負担増にならないのか伺います。例えば、増税ですとか、行政サービスの低下というものが懸念されると思いますが、いかがでしょうか。町長。一概にこの事業を行ったからといって、山本豊さんが言うようなことにはならないというふうに考えております。山本豊君。はい、わかりました。さらにですね、急激な人口減少、児童の減少ということもありまして、将来、空き家教室が発生します。西伊豆町は有給の公共幼稚や施設を他の自治体よりも多く所有しています。住民1人当たりの維持管理費の増加が懸念されますので、これらの対策について伺います。町長。ですので、町としては、旧西中については、解体をしたということと、旧多護中、旧多護小、銀林については、皆さんの意見を伺おうということで、この6月1日の広報に載せさせて、公共施設を減らそうというふうに考えております。ただ、中にはこの状況に至ったとしても、なぜ壊したと言われる方もいらっしゃるわけですね。それは山本豊さんの身内の近辺の方だと思いますが、逆のことを今質問されるわけですよ。どちらが本音なんでしょう。山本豊君。はい、その件につきましては、私は取り壊しは時期尚早だったのかなというふうに思います。っていうのは、旧西名中学校というのは耐震補強もしてまして、で、いろんな町民の福祉施設ですとか、健康増進施設などを活用する余地は非常にあったのかなというふうに思います。で、また取り壊しと建設、新設というものが同時に行えば、取り壊しに伴う補助金というものも一部活用できるかなというふうに思ってますので、今回は、取り壊しのみということで、町税そのもの単費ということで、町のお金で全て取り壊しをしております。2億近かったのですかね、1億5000万ぐらいだったと思いますけれども、それと仮設の道路ということで、今回、町道も作りましたけれども、そういった関連事業へと発展してきたわけですね。ですので、時期尚早というのが私の本音の考えであります。はい、そういった考え方で言いますけれども、いかがでしょうか。町長。
であるならば、じゃあ豊さんの言うその公共施設が多いから減らせっていうのは、いつのタイミングが適時なんですか？あのタイミングは時期尚早、今ならいいっていう判断は何でしょうか？そもそもですね、今物価高騰になっていて、あの時の解体費ではもう壊れないんですよ。ある意味あの時やっていてよかったんです。その辺の費用に関しては、今仮に立っていて次の計画があるから、もしかしたら単品で壊そうってなった時には出てこないわけですね。費用が増えてるわけですから。またいろんな案を計画するに対しても、あそこにあれが立ってると計画はできないわけですよ。まず壊すところから始めなければいけませんから。今壊してありますので、新たな線をこれから引こうとすれば、その期間を待つことなく手がつけられるということです。だからご自身の言っておられる質問が辻褄が合いませんので、減らせと言うけど減らしたことについては時期尚早ですよね。でも町には減らせと迫ってくる。何が言いたいのかが分かりません。この件はですね、通告書にありません。ですから次に進んでください。はい、山本豊君。はい、引き続きなんですけれども、ですね、1問目の最後ということで、ちょっとお願いなんですけれども、先日、伊豆市に新たに設置された観光防災まちづくり、松原公園津波避難複合施設の視察を議員数名で行ってきました。この施設の計画で、地元住民、観光事業者、漁業協同組合など多くの関係団体で構成される協議会が設置され、協議会が中心となり、住民説明会が100回以上行われました。あらゆるジャンルの媒体を活用し、意見の募集や説明会が行われていました。特に学校などの公共施設以外では、ドラッグストアやスーパーマーケットの店頭でテントを設けて意見を伺い、計画に反映されたそうです。最後に市民合意のポイントを伺ったところ、丁寧な説明やご意見を広くいただきながら進めることが重要ですと言われておりました。これだけの説明には多くの時間と労力が注がれたと思います。結果として市民に喜ばれる施設が完成しています。また説明された職員の方たちは胸を張り、自信に満ちたような思いで感じております。で、ぜひ本庁におきましても住民サービスの精神で取り組んでいただきたいというふうに思います。これまでの大型施設、いろいろと少々一貫校もありましたし、木質バイオもありましたけれども、やはり住民説明、住民へのその理解というのが私としては、ちょっと不十分だったのかなというふうに思っている次第でおりますので、伊豆市を参考にしていただければ、今後の事業の進め方っていうのは改善に向くのかなというふうに思います。以上です。質問にしてくださいね。最後の一つのお願いといいますか、住民サービスという住民ファーストということで住民説明会の充実ということを、町長の方にお願いしたいと思います。町長。はい、住民懇談会であるとかいろんなことをやったときにはですね、たくさんの方が来てくれればいいんですが、多分住民の 1% の方も来られておりません。ですので、ある程度地区であったりとか業界団体の代表の方にはお願いをして集まっていただいております。で、これはバイオマスの時もそうだし、学校の時もそうです。で、そこからいろいろ積み重なって文教施設整備委員会に投げたり、保護者さんのアンケートを取ったりというものをもとに議員に説明をしておりますので、確かにね、その豊さんのおっしゃるように、コンビニとかドラッグストアの前にテントを立てて意見を聴取したということはやっておりませんが、関係団体であったりとか、そういった方たちの意見は今までも集約したものを私たちは町民の代表の議会に説明をしてきております。で、ある意味町民の代表の方たちの意見で
物事は当然進むわけでございますので、ある意味当局が出したものを議員の皆さんが町民に説明をして、じゃあ自分の支持者はこうだというふうに言って賛否を取っていただければいいんですが、ちょっとその辺がなかなか私たちには逆に理解ができないところでございますので、本当に議会の総意が町民の総意なのかも分かりません。ただ私たちは町民の代表である議会に説明を今までもしてきております。山本豊君。はい、説明についてはやられているというのは重々承知しております。ただ今段階、私も何回か参加させていただきました。でやはり時間的な余裕ですとか、あと質問への回答というのが若干残ったりするケースもありまして、で地域でそれぞれ質問等出ますと、その質問の共有を全体でされていないということもありますので、できましたら住民から出された質問については全て回答していただくということと、全体で共有できるような Q&A を作っていただいてホームページ等で公開すると、そういったことをやられれば住民の方も理解が進むのかなというふうに思いますので、ぜひそういった形を試みをですね進めていただければというふうに思います。町長。広報12月号に回答しきれなかったものについては載せさせていただいてるんで、山本豊さんが広報にシーズン読んでいただいているんであれば、回答していることは承知されているのかというふうに思います。ですので、町としてはやっているんですが、自分が見なかったから町はやっていないという質問はやめてください。はい、山本豊君。次の質問、2番目に移ります。質問の途中ですが、暫時休憩します。休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。6番、山本豊君。職員不足と議会対応についてということで、本庁職員の現状ということで、表をいただいております。でこの表を見ますと、保健師ですとか管理栄養士、教員というのは現状足りているんでしょうか。でまた土木職、土木の技術職が足りないというふうに聞いてますので、その土木の技術職を確保するためには、区分としてそういった募集枠が必要になってくるかなというふうに思いますが、その辺はいかがでしょうか。総務課長。はい、現在、土木を担当する建設係の職員でございますが、主幹以下4名となっております。すべて一般職の採用となっておりまして、技術職員ではございません。次に、管理栄養士は1名、それから保健師は6名、健康福祉課に在籍をしております。土木関係の技術職員の採用につきましては、当庁でも必要とあると考えておりますので、現在、さまざまな募集方法について検討しているところでございます。また、軍下の自治体におきましても、技術職員の確保は重要であると認識はしておりますが、これまで県に対して派遣の要請をしてきたところですけれども、現状は県を含め、どこの自治体も技術職員の確保が難しい状況となっております。また、管理栄養士、それから保健師につきましては、現状、なんとか足りている状況ではございますけれども、今後の状況を見据えた中で採用を行ってまいりたいと考えているところでございます。山本豊君。はい、ありがとうございます。追加なんですけれども、定員管理計画は作成されていないということですが、商務省では地方公共団体の適正な管理に資することを目的に、毎年職員数や配置の実態等を調査しています。この目的は厳しい財政状況下、総職員数の増加を抑制しつつ、効率的で質の高い行政を実現するため、行政需要の変化や地域的特性など、地域の実情に応じたきめ細かな定員管理を取り組む必要があるためです。地方公共団体定員管理研究会の報告書には、
平成31年以降、定員管理計画では策定予定なしとの団体も 4% あるということで、中長期的な視点での定員管理が不十分な団体も見受けられますと記されています。本庁は定員管理が不十分な団体として、認定されかねませんので、そこで今後の定員管理計画の導入についてや、導入しない場合の定員管理の管理方法について伺います。町長。はい、定員管理計画というものは作っておりませんけれども、採用の計画は作っております。というのも、年代によって、一つの学年に多くいる学年もあれば、少ない学年もありますので、ある程度大量に辞めるときに大量に採用することは当然できないわけですから、平準化で、ここでこのぐらい雇って、業務に支障がないようにしようという計画は作っております。ただ、作ったとて、募集をかけても人が集まらなければ採用ができないということで、大変苦労をしている状態でございますので、町としては今までもできることはやっておりまして、この近隣の市町に比べれば、ある程度確保はできているのではなかろうかというふうに思っておりますが、ただ、条例で決めた定員に届いていないだろうと言われれば、その通りかもしれません。ただ、今がもういっぱいいっぱいの状態で、なんとか頑張って採用をしているということだけはご理解をいただく必要があろうかと思います。山本豊君。はい、状況については理解しました。で、ところで各部署の職員定数っていうのは決まっていないようなんですけれども、その職員の人数に伴う業務の量というんですか、そういった適正管理っていうのはどのような形で管理されているんでしょうか。総務課長。毎年、各部署における業務量の調査を行いまして、合わせて部署との確認や調整を通じて、必要人数の算定が実態に即しているかどうかを検証した上で、職員定数の適正を判断しているところでございます。山本豊君。はい。次にですね、役場機能は全国的に一般的な、組織ですので、近隣の自治体、松崎町ですとか、南伊豆町と比べた場合、西伊豆町はどのような状況になっているんでしょうか。もしお分かりでしたら教えていただければ助かります。総務課長。南伊豆町、松崎町、その他、加茂郡下5町のですね、自治体の職員数を比較しますと、職員1人当たりの住民数はそれほど大きな差はございません。よって、当町の職員数は相対的に見て適正であると考えております。山本豊君。はい、横並びでいきますと、適正かなというような状況なんですけれども、地方公共団体定員管理研究会の報告書に記されている定員モデルというのがあります。団体名を入力するだけで試算職員数と実職員数が直ちに比較できます。この定員モデルは適正な管理計画を進める場合の客観的な指標として活用できますので、参考までに紹介させていただきます。次に西伊豆町職員定数条例ということで、169名ということで、これには当然到達されていないということで、先ほどもお話ありましたけれども、この辺は条例の見直しが必要ということなんでしょうか。どういうその位置づけを今の状況を見られているんでしょうか。総務課長。ご質問いただいたとおりですね、条例で定める職員定数でございますけれども、地方自治法第172条第3項の規定に基づきまして、職員の上限数を条例で定める趣旨となっております。従いまして、現状が当該上限の範囲内である限り、直ちに条例に抵触するものではないというふうに認識しております。
一方で、現状の定数と、条例定数との、数にですね、乖離がございますので、今後、財政状況や、定員管理の方針なども踏まえ、条例の適正化、見直しについて検討してまいりたいと考えております。山本豊君。状況は理解いたしました。次の括弧2の職員不足が組織運営に与える影響ということで、適切な人材配置、業務分担、人材育成というところなんですけれども、一般職は足りているといいますか、技術職も一般職で賄っているというような状況だということなんですけれども、今後、専門職の不足に対して、県への技術的なその派遣の要望というようなことも考えられますので、その辺の成果っていうのは、現在、どのような形になっていて、今後もどのような形で対応されるということなんでしょうか、いかがでしょうか。総務課長。先ほど少しお話をさせていただきましたけれども、過去に加茂地域の広域連携会議におきまして、加茂地域の首長さんから県に対して技術職、専門職の要請をしたところでございます。しかし、技術職員の派遣につきましては、県でも確保が難しいというような状況になっていることから、市町派遣の支援についても難しいという報告を受けております。従いまして、町の方でですね、技術職員の確保、今後検討していかなきゃならないということで、今現在検討をしているところでございます。山本豊君。状況が非常に厳しいというところなんですけれども、例えば中途採用者や退職者、あるいは I ターン、U ターン者へのアプローチっていうのは考えられますけれども、そういった今後の見込みというのは、予定というのはいかがでしょうか。総務課長。昨年度から、職員採用試験の中に、社会人枠、採用枠を設けまして、現在、2人の職員を採用しているところでございます。それから退職者につきましては、再任用職員として、令和8年度は3名、採用しております。それから、以上です。山本豊君。はい、理解しました。次の質問ですけれども、職員不足により、モチベーションの関係で、ですね、アンケートをしたところ、9割の職員が満足、あるいは満足という回答をいただいておりますというところなんですけれども、アンケートの、取り方なんですけれども、場合によっては、なかなか正直に書けないというようなこともありますので、例えば無記名ですとか、回収袋に入れるとか、その辺の苦労、なんですか、工夫はどのような形でされているんでしょうか。総務課長。職場環境アンケートですけれども、無記名ではなく記名方式で行っておりますが、庁内のグループウェア機能を使いまして、データを回収しているところでございます。で、情報は権限を持った人でなければ見ることはできませんので、その辺の配慮はされているというふうに考えております。山本豊君。グループワークというか、そのシステムで、回答するということなんですけれども、私が例えば職員だとしまして、記入するときに、その限られた方が見られるということなんですけれども、例えば評価ですとか、人事とか、そういったものに対して、その回答が、影響するというようなことはないんでしょうか。総務課長。先ほども権限を持つ人以外見ることはできないという話をしたんですけれども、見れるのは実際総務課長だけになります。で、総務課長が、先ほど言ったような情報をですね、掴んで、対応しているというような状況でございます。山本豊君。はい、もう一点なんですけれども、フリーアドレスの導入ということなんですが、これはどのような活用をされているのか、お教え願えれば助かります。総務課長。
これまでの固定された机で仕事をするのはですね、係単位でほぼ配置をされているところでございますけれども、フリーアドレスではその係の枠を超えてですね、配置が可能となります。そうしますと、さまざまなそこで情報交換ができますし、できるということがすごくメリットで導入している係があります。またもう一つのメリットとしては、日やですね、週で座席が変わりますので、例えば机の上に今まで書類が残るようなことが多かったんですけれども、そうしたものがですね、しっかりと整理されて、きれいな状態で仕事ができるというようなこともメリットとしては挙げられるのではないかなというふうに考えております。山本豊君。はい、いろんな工夫がされているということで、今、初めて分かったんですけども、これらの、成果といいますか、こういった取り組みが離職率ですとか、病気の休職者数の減ですとか、残業時間の減少とか、そういった何らかの改善につながっているというような結果は出ているんでしょうか。総務課長。先ほどいろんな取り組みの中でフリーアドレスのちょっと紹介をさせていただいたんですけれども、例えばちょっと繰り返しになるかもしれませんけれども、係内の連携にとどまらずですね、係を超えた連携が図られるということで、職員間のですねコミュニケーションの幅が広がりまして、離職やその病気休暇の防止につながっているのではないかなということが考えております。数字的なものはちょっと手持ちで持っておりませんので、分かりませんけれども、これからもそうした取り組みを継続してですね、改善につなげていきたいと考えております。山本豊君。はい、ありがとうございます。次の質問なんですけれども、住民サービスに伴うヒューマンエラーというようなことで、近年、ヒューマンエラーとして、カレンダーのチェックミスですとか、医療費の助成の、システムエラーというのが挙げられます。人は誰でもミスするものですので、同じ間違いを繰り返さないこと、致命的な間違いをしない限りは、やむを得ないかなというふうに考えております。しかし、組織的な構造ミスが発生につながるのであれば、やはりこれは改善する必要があると考えております。で、そこで繁忙期ですとか、イベント、DX などのシステム変更などに伴って、増員をしたりとかっていう対応が必要になるかと思いますけれども、職員のバックアップ体制っていうのは、どのような形で実施されているのでしょうか。お伺いいたします。総務課長。繁忙期やイベントなどにおきましては、担当課だけの対応では明らかに人手が不足するというのが見込まれる場合ですけれども、そうしたときには、課長会議等において事前に調整をさせていただき、他課への協力依頼を行っているところでございます。またシステム変更につきましては、システム担当課が実施しておりますけれども、要員の不足が見込まれる場合には、職員の中で組織します ICT 戦略推進運営委員会の技術研究会委員、また学習部会の調査員、並びに過去にシステム変更に携わった経験者などが協力をしながら、バックアップ体制を構築しているところでございます。山本豊君。はい、次の質問ですけれども、議会対応と職員不足の影響ということで、認定こども園の事例ということで挙げさせていただきました。町長には何とかまた怒られるかもしれませんけれども、小中一貫校の候補選定から始まって、15年間経っています。これだけ長い時間をかけて議論がさまざまな局面で、知恵を絞ったり、苦労と時間をかけてやっていますけれども、なかなか結果が出てないということで、やはりどこかに問題があるんじゃないかというふうにちょっと私は考えております。で、額にして2億3000万円ほどの、やはり損失っていうわけじゃないんですけども、ある程度無駄になったっていうようなこともありますので、今後の経
施設計画にとって、何が重要か、しっかりと検証していく必要があるかなというふうに思います。で、この辺の、検証ということでは、その何がいけないかなということで、私の方で、見直し、私なりの考え方なんですけども、見直したんですけれど、やはり PDCA の、サイクルの中の、チェック機能っていうのが、麻痺しているんではないのかなというふうに考えます。このチェックを誰がどのように実施して、結果を公表しているかっていうのは、やられているんでしょうか。町長。PDCA とかなんとかはよく分かりますけども、だからそれは山本豊さんの何の質問のチェックの話をされているんですか。情報公開のチェックの話をされておられたんですけども、情報公開については出せるものは出しましょうということで、うちは今まで出しておりますので、逆にチェックをかけると出さないっていう選択肢が増えるんで、そういうことをおっしゃってるんですか。山本豊君。はい、今は小中一貫校の関連でちょっと事例を挙げさせていただいております。長い年月の中で結果が出てないっていう中で、もちろんいろんな事情がありまして、その都度、条件変更ですとか、さまざまな形で、結果が覆ったという事情はあるにしても、結果が出てないっていうのは何らかの原因があるんじゃないかと、私なりに思ったところを、PDCA の中のチェック機能っていうのが、要するに結果が出てないのは何かと。で、何かっていうのはどういう具体的なその原因なのか。で、その原因が分かれば次に生かすことができますので、そういったそのチェック体制っていうのは、その町の事業を進める中で、例えば第三者機関で、審査してますよとか、監査っていうのは、その費用ですとか別枠であるんですけども、それとは別に、事業を進めるにあたっての、根本的なその、仕組みのですね、欠陥ですとか、あるいは見直しっていうのはどこかで必要になってくるというふうに私は考えているんですけども、そういったものを第三者機関等で、チェックして把握しているよというようなことがやられているのかどうかということを伺っております。町長。はい、今質問されていることにピントがもしかしたらずれるかもしれませんけれども、2の括弧3の丸2がまさにその答弁でございまして、私たちは一番初めの頃から、旧洋蘭跡地のボーリング調査をはじめ、旧西中の跡地の調査をしたり、小中養蜂防災電産ひっくるめたフルスペック1、その後に、レッドのもしかしたら網をかけられるというようなさまざまな、町では関係ないようなものの障害があってですね、確かに方向を変えたのはあります。ただ最終的には議会の多数が取れなかったというのが一番大きなネックでございまして、レッドの網がかかるかもしれないけれども、多数の方がとりあえずやれというふうに言ってくれれば、あの時もしかしたらできたかもしれないというのはもう5年前には完成して、うちの娘が中学校に入る年ですから、もう3年前には完成していたはずの計画があります。で、その時も結局議会は割れたので多数は取れませんでした。で、その後幼稚園だけ単独で動かそうという時も結局議会の多数が取れませんでした。で、これはマイナスが多いわけじゃないんです。3分の1ずつぐらいに分かれるんで取れないんです。どの案を出しても取れないんです。でもどなたかがそうだよねって妥協してくれれば通るかなというちょっと淡い期待も持ちつつ、子どもたちが早く統合もしてあげたいとか高台に移転してあげたいなと思っていたんで、急いだというのはありますが、ほぼ議会の半分が取れなかったというのが一番の要因です。なので議会の皆様に案を出させていただいているということです。
で、これはあくまでもその代替案の案ですけど、その前のところもそうですが、あくまでも議会の皆さんの議決を得られないものは、もう進めても、いくら保護者の意見を聞こうが、住民の意見を聞こうが、進まないということがもうここで分かったんですよ。だから14案を議員の皆さんで決めてくださいと。決めていただければ、その中身についての説明は当局でしますし、過疎債とかなんとか債とか、いろんなものの工面はこちらの方で努力して、なるべくお金を集めたいというふうに思いますが、まずは議決権者の人がまとまってくれないことには話が進まないというのが結論です。山本豊君。はい、町長の立場は分かります。ただですね、その前に、議会と、執行部の、その役割っていうんですか、それは基本がありまして、地方事業の原則というのがあるんですけども、執行機関、町長は予算案、条例案を作成し、議会に提案すると。で、議決機関は、議会ですけども、提案を審議し、可決あるいは否決という役割があります。で、私たちは、その代替案について、もちろん、いろいろ考えるんですけども、要するに町の執行部のように、予算をして、あるいは調査をしてですね、具体的なその数値を提示できるわけではなく、その議員単独で動いたとしても、情報の収集はできても、限度があるんですね。で、その限られた情報の中で、提案の中で、これいかがですかということを言っても、じゃあ予算はどうするんだとか、それに対するその、裏付けはどうかっていう、そこまでですね、出しきれないんですね、実情。出したいんですけど、出しきれないですね。ですから、調査機関を持っている部署と、単なる一議員との中では、その、案件に対するその調査の深さ、広さっていうのが異なるということなので、町長がその議会で通すことができる案件を出してくれっていうのはもちろん分かります。それを出したいんですけども、そこまで深めた審議内容あるいは提案っていうものはなかなかできてないというのが現状です。そこでですね、もういきなりちょっと時間もあれですからですね、一つ勉強会という形で全協議会っていうのもあるんですけども、勉強会という形で何らかのですね、執行部と議会の中の双方の考え方を、出し合いながら、あるいは課題を、共有しながら次のステップに進めるための、その共有の時間を持つ機会というのは必ず必要かなというふうにちょっと今思ってまして、で議会と当局の共同勉強会の設置っていうことで提案書をちょっと作ってみました。でまた後ほどですね、詳しくはちょっとこれを見ていただきたいと思いますけれども、長野県ですとか北海道ですとか他の自治体でもやられてまして、非常にそのお互いの理解不足ですとか、認識不足で、例えば否決してしまったけれども本当は良かったんだよとかですね、そういうようなことがケアレスミスが少なくなってきたという事例もありますので、できましたらこういった勉強会を設置してですね、定期的に1ヶ月に1回ですとか案件を、あるいは、重要案件あるいは急ぐ案件を、お互いに提示し合いながら関係者が集まって、役職ではなく、個人的な意見ということで、議事録も残さずそこで、ざっくばらんに話し合うというような機会が必要かなというふうに思いますので、その辺は一点提案させていただきます。でまたですね、ちょっと飛びますけれども最後に、生ごみのですね、話の中で、令和4年度の施行方針においては、生ごみなどの植物残渣が、二次三次産業から出てくる残渣やバクテリア処理、焼却処分量の減少と有効活用ができないかというようなことで、まずホテルや旅館や加工業などに絞って、資源化しますと、あるいは同年には
第一便として、町長がや職員が大崎町に訪れ、で第二便で西伊豆町消費生活研究会の20名の方が大崎町に訪れ、生ゴミの堆肥化っていうのを非常によく研究され、勉強され、でまたその報告書も私見ましたけども、非常によくできていました。ですから、それ場所のですね、選定についての課題ですとか、良し悪しっていうのもコメントされてまして、あとは匂いの問題ですとか、それから運搬車両による CO2 の発生で、遠い場所については環境対策環境を改善するという目的から外れるというような意見もあったんですけれども、私試算しましたところ、例えばですね、山本さん、はい、その内容はいいんですけども、はい、それと全員業界と結びつけてください。もう時間ありませんよ。そうですね。はい。内容は結構です。はい。そうですね。ですね、わかりました。要するにですね、町長は資源化を非常に前半は進められたと思うんですね。で、私が今後進めるにあたって、何らかの検討会を設置した方がいいんじゃないですかということで、昨年の12月にこちらでお伝えしたところ、場所が決まってないのに、それは検討できないというふうに、回答いただいたんですけれども、その場所が決まってなくても今まで大崎町に行って、ゴミの資源化についての、検討をしてきたわけです。で、私も山本さん、はい、それはゴミの資源化の話で、はい、それとこの全員協議会との話を結びつけてください。これは一例を挙げてまして、いや、もう時間ないですから、はい、あと2分ですよ。そうですね、わかりました。ちょっと時間がですね、非常に迫ってまして、できれば私は生ゴミの資源化を進めたいというふうに思ってますので、町長の考え方、もう進める気本当はないんだよとか、でも本当はあるんだよ。山本さん、それは今回の質問の内容とは違うんです。はい。はい。はい、町長。はい、ゴミの資源化をしたくないわけではありません。状況については、ルール今までの一般質問でお答えをさせていただいているかと思います。で、令和4年の話を出されましたが、当時は広域のゴミ処理施設の話があって、ゴミの減量をしなければいけないという大前提がありました。今は一市二町の広域ゴミ処理の組合が頓挫をしておりますので、現在と前回とは状況が違うということもまたご理解ください。で、そこで同じようにものを出されると立場が違いますから、答弁は当然変わります。で、それと、全教ではない議事録に残らないことをやってくれというようなお話かと今受け止めましたが、私たちは議会の皆さんとは議事録が残らない会議が怖くてできません。というのも、いつどこの誰の発言かわからないのに、あの時ああ言ったというふうに言われても、こちらとしては本当なのか嘘なのかがわからないんですよ。で、特に今回の一般質問でも、噂なのか何なのかわからないようなことをネタにですね、一般質問をされると、やはり議事録が残った中で、膝を突き合わせていろんな議論をすることについて私は賛成をしておりますので、全教のその他で皆さんからいろいろ言ってくださいというのはそこです。ですので、そこでお願いをいたします。はい、山本豊君、あと20秒です。はい。ちなみにですね、焼却とゴミの資源化をした場合、CO2 のその話ではありません。はい、この一般質問は。わかりました。以上で一般質問を終わらせていただきます。はい。ありがとうございました。6番、山本豊君の一般質問が終わりました。以上で本日の日程は全部終了しました。本日はこれで散会します。皆様、ご苦労様でした。